脱出しましたね。次の難所ここですね。ここのとこです。ここちょっと走りづらいですね。リアデフがどうかわすでしょうかね。車を左にやるとダメですね。右の方へやらないと。デフは右寄りですから。こういったね、リアのデフが岩に引っかかってしまうっていうシチュエーションがね、オフロード走行の中で、結構あるんですけどもね、この場合の対処法として、デフがね右に寄ってるんで、とんがった岩なんかはね、車体の中央部分を通すと引っかからないでいける場合がかなりあります。まだ引っかかってますね。まだ寄せがちょっと足らないですね。リアタイヤもあと1本分右の方へ寄せないとダメでしょうかね。さあ手こずってますよ。たどり着けるんでしょうかね。どうでしょう。結構岩大きいですからね、あそこね。これはいいんじゃないですかね。右にかなり寄せたからいけると思いますけども。それでも後ろが若干引っかかりますかね。思いっきり右寄せですね。思いっきり右寄せ。これも引っかかります。VB23 はね、いけたんですけどね。3インチシェラ手こずってます。ブシューってなりました。やばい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 。どうしました？なんかホース？エアコンかな。エアコンだ。エアコンスイッチ入れてんですか？エアコンの配管ですね。これなんかガシャンってやったかい。ここかな。エアコンの配管じゃね、どうってことないですね。熱い思いをすればいいだけだと思います。我慢しましょう。かわしました。このリアデフが、あっち来るとリアデフがどうかな。
こいつですよね。このちょっとど真ん中にある土下後ろもダメです。あれー、下がりました。そう、上がっていいですよ。はい。もっと下がりますかね。はい、大丈夫です。下がろう。いい加減できます。いい加減。ですね、でかいのが。かっこいいです。はい、超えた。荒っぽくすぎました。丁寧にしましょう。はい、OK です。